早いな。相変わらず、こんにちはってちゃんと打った後に、こんにちの、こんにちのって、どっちも打ち間違えたです。こんにちは、こんにちは、こんにち、ちの、は、何を伝えたいんだよ、君は。何を伝えたいんだよ。有田さん、元気なんですね。元気です。めちゃくちゃ寝たんで元気です。何時に寝たと思います？和也さんどうもです。ミスさんどうも。ノイさん間違えた。いつものことだよ。君が正しく書いたことあったか今までに。カニさん、ありがとうございます。めちゃくちゃ言う。めちゃくちゃ言うってやったわ。夜やるる？今夜だからもう、ほぼ夜に近いじゃないの。めちゃくちゃ寝たんで元気です。やめろや。カタカナで書くなよ。これからバイトの面接です。もうお店の前にいます。何のバイトするんですか？するつもりなんですか？夜じゃない。もう5時やで。5時って夜じゃない。違う？夜やったら見たい。今は見れないんですか？ツンツンすな。どこツンツンしたの？やめて！そんなとこツンツンせんといて！はい。はい。いい感じに顔がむくんでますわ。やめて、そんなとこツンツンせんといて。有田さん。今日学校普通にあると思ってたら学校なくて積んだ。でも最寄り駅で乗るの気、乗る前に気づいたから。いや、家出る前に気づけなかった時点で君の負けだよ。はぁーはぁー緊張で終わってる？ありのままの自分を見せればいいの。だってバイトの面接なんだから。さすがに、なんか会社の面接とかやったらちょっとな、あれやけど、バイトの面接やったら基本的に大丈夫ですよ。よほどやばそうな人じゃない限りは大丈夫です。わかんないですよ。ノーマルでよほどやばい人やったらちょっと変えた方がいいと思いますけどね。はい。そうじゃないならいいと思います。大丈夫だと思います。お疲れ様です。よく寝るとね、左目がね、二重じゃなくなるんですよね。はい。髪の毛も伸びたっすね、もうね。元気そうですね。だから私は元気ですって書いてるでしょ？元気なんですよ。何回も言わせないで同じことを。まったく、やめてください。本当にやめてください。本当にやめてください。アリジハロー、ハロハロハロー、アリジハロー、ハロー。では、バイバイ。では、結局何のバイトか教えてくれなかった。今日学校疲れた。そんな疲れてないみたいですね。何食べてるの？ボイフ。あ、ユニクロか。うん、大丈夫。根拠ない自信大丈夫。言ったら受かる。大丈夫、大丈夫だから。有田さんものすごく楽しそう。人生楽しそう。8時間寝た。いい睡眠だね、8時間って。カオリーヌさん、ありがとうございます。ポイフルを食いました。ポイフル。今からポイフルを三ツ矢サイダーの中に入れたいと思います。美味しそうですね。見えへんわ。なんかどっちかというとまずそうやったな、今。なんかまずそうやな、これ。やめたな。やめた方がよかった。私もたくさん寝たので元気です。なんかディズニーランドをデデニーランドって書くのはあなたの中の入れなんですか？いいと思います。はい。個人的な流行りについて他人がどういうか言うのは何もね、センスがないと思うのでやめときますね。そういうことやん、つって。そういうことやん。カーリーヌさん、アートポイントありがとうございます。クーラーが壊れて悲しいおばさんです。早くおばあさんになりたいですか？あ、それ最近学校でやったんかい。くそー。俺が初めてかと思ったのに。残念やわ。
多分味全然変わらんけど、むしろなんか飲むのに邪魔そうやし。ポッポさんのも、え、入れんの？入れた。テレさんは初見じゃないけど初見です。意味がわかんないです。やり直します？挨拶。テレさん、アートポイントありがとうございます。デデニーっていうの流行ってる？はまってるか。あなただけですよね、はまってるのね。うん。はい、お疲れ様です。これ最後に残るから、絶対最後は別々で食べなあかんや。これ、ポイフルを飲みながら食べたい場合、もう一回逆さにせなあかんねんけど。ありた、ありた、ありた、ありたのハートを、ありがとうございます。泉さん、大丈夫、もうすぐ四捨五入したら50、普通におばあちゃん。あれ、まだ50じゃなかったっけ。あれ四捨五入したら60、あ、そうっすか。え、え生えてないんですか。生えてないよ。なんなん、どこの場所で生えてると思ったの、デディニーランドって。聞いたことないですよ。ちょっと、悔い改めてください、人生を。ダメや、これもうポイフル別々になる。ダメや、もう無理や、もう無理や、うちもう無理や。はい、人生、そう、人生を早く悔い改めてほしい。ディズニーランドとかいうやつは本当にきっと、あの生き方を間違えてるはずやから。なんかあの宣教師になんか自分の生き方をこう見直してもらった方がいいと思う。うん。懺悔室で自分のことを懺悔してきた方がいいと思う、教会で。まだや、今日は一応40代。今日は、今日誕生日なんですか？明日誕生日か。めっちゃ言われる。え、悔い改めろって。あやみさん、息子も一緒に見てるんだけど。この兄さんかっこいい。あら、息子、おめえいいやつだな。なんで急におっさんなんで。あれ急に親戚のおっさんなんで。おお、元気やったろーって。親戚のおっさん一人ぐらいこういう人おるよな。ちょっとこう。おおって。お元気か。おお。あ、マイコン、こんちっこいことやるな、もう、元気になったな、お前つって、でかまったんばーいって。ともこさんどうも、全力の雑を受け取りました。あ、昨日誕生日だったんですね。はい、おめでとうございました。はい、また一つ年を取りましたね。え、言い方に毒がありますか？いいえ、何もないですよ。初見、昔初見来た時、ちょっぴり荒らしてしまったわ。うん、覚えてないから多分嵐にもなってないと思います。大丈夫です。はい、カルインさんのもりサイダー飲んでみてください。ハートが100たまりましたはちょっと言われてもって感じですね。ハートポイントありがとうございます。俺が見直させてください。どう行きたいんですか、あなたは。どこのおっさんだよ。でもおるやろ、こういう人いそうでしょ。いるでしょ。でも、ね、親戚のおっさんに、まあ、ちょっと今ぐらい悪強い人じゃないやろけど、でもこれに近いぐらいのテンションで喋ってくるおっさんおるやろ。あーっつって。ちょっと待って。で、これ、サチオさんやな。東海オンエアにたまに出てくる、あの、気分でサチオのサチオさんやないか。ニャンチューじゃないですよ。カナリアムさん、久しぶりではないです。あ、大丈夫だ、今日は。ニャンチューみたいだねって言って。あーうん、みーば。みー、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 みー。低音で何か喋ってください。低音で、保険証、健康保険非保険証証の更新手順について。現在の保険証の有効期限が2019年3月31日をもちまして満了となることに伴い、お手持ちの保険証の更新を行います。更新手続きの手順を必ずご確認いただき、ご対応いただけますようお願いいたします。どう？保険証、そう、保険証更新されてん。そう。4月から新しい保険証になってんねんけど、一回も使ってへんし、なんなら今の今までなくしてたっしょ。そう。昨日ようやく外し、見つけてん。保
険証どこやったっけと戻ったらな、普通にやった。マイさん、やっほー、さよなら。アイピーさん、笑わせないで、笑わせないでよー、ふぅ、ふぅ、ふぅ、はい。笑えます？ただ単に低い声で文章喋ってただけなんですけど。ただ低い声で文を喋っただけなのに。喋るだけで笑いを取れる男。いいですね。その特殊能力欲しいかもしれません。そしたら俺も蒼井優みたいな可愛い奥さんを手に入れられるかもしれない。ちゃんと更新してからしましたよ。しましたよ、もちろん。せんかったら会社からめちゃくちゃ連絡来るわ。マーミさん、ハートポイントありがとうございます。はい、さよなら。笑わせないでよ、おへへ。やめろや。いちいち文章にすんなよ。フランプールさんってアミューズ。そう、アミューズやで。ポルノグラフィティとかワンオークとかね、フローとかと一緒ですよ。あと高橋よね、うん、大体そこら辺ね、メジャーは。アミューズってこうあんまりでかくないにしろや、だいぶあれでしたね、あの有名アーティストいません、ね、てか有名アーティストしか基本的に入ってないというかと思ったら、全然知らん人いっぱいおるしな。まあ、事務所ってそんなもんか。稼ぎ頭がおって下っ端にの働き蜂がおるみたいな感じ。いいっすね。フランプールって君に届けの？そうだよ。友達の製造お手伝い中、お手伝い中への夜の配信を見てる時点でお手伝い絶対しないよな。私、アミューズの有料会員です。何を目当てに、目当てにしてる。目当てにしてって。言い方悪いな、なんか。なんか変な悪みたいなんで出てんねんけど。溶けてる？もしかして。もしかして入れてからちょっとや、置いといた方がよかったんかな。あ、溶けてる。ちょっと溶けてる。ちょっと溶けてる。突然ですが、何歳なの？息子まだ見てる？息子に聞いてみて。何歳？何歳に見える言うて。でもいや、子供の頃には大人見たらや、年齢わからんよね、正直。うん。佐藤健くんとか俳優さん目当てです。お花畑。佐藤の分剥がれた、確かに。いい感じに変わりましたね。いや、別にあなたに変わりましたねって言われるほどあなたに見られてないのでわかんないと思いますけど。真剣に教えてくるわ。うん。てか、人に教えれるぐらいの頭持ってたんや。よかったな。見てる。じゃあ聞いてみてください。息子に聞いたら37だって。ほら。そうやね。だいたいな、子供に聞いたらな、もうここら辺の、なんかもう25とかそこら辺からはな、もう30代に見えないな、みんなな。そんな前と思うで。なんか学校の先生もめちゃくちゃ年上に見えるもんな。小学校の時。なんかだいたい20代、まあ前半もしくはもう後半ぐらいの人らばっかやん。だいたい小学校の人とかって。まあおっさんもおるけどな。うん。27が30代以上に見えるもんな。うん。わかるわかる。なるほど。それ言われるのも別に、あ、そうなんやなって思う。うちのパパ37。ちょっと待って。お前、お父さんどんだけ若いね。そう。だから、まあ、うん。まあ別に言われてもって感じ。子供はよく言うよな、上にな。大人が言うたら、おい、いい加減。それはさすがに言い過ぎやろって言うけど。ちなみに、あの、じゃあ、アイアンピッサー的にはどんぐらいに見えますか？ちょっと若々しく髪の毛をふわっとさせとか、こう年を取るとこう髪の毛ってこうぺちゃんこになりがちやからね。ちょっと若々しくふわっとしか。はい。学生時代何部だったんですか？学生時代、高校は何もやってないです。高校はもうずっと俺バイトしてたんで。中学校は卓球やってて、小学校は野球やってました。あ、誕生日今日なんですか？
へえ、そうなんですか。まあ、どっちにしても年を取ったってことは変わりないですから大丈夫です。24。さすが。さすが大人はね、そういうところですよ。そう、大人はね、もう相手に対するちょっとしたね、配慮とかも含めて、そういうのも含めて、こう、言葉を伝えようとするからね。実際でもちょっと下に言う人は、気遣いができる人。26です。26です、それ。はい。佐伯さんどうもです。一瞬、城之内、俺よくなんねん、城之内。なんか城之内が急に高齢術で、急に入ってくるよね。高齢術っていうか、なんか無理やりこう殴り込んでくる感じ。こう、そう、城之内がこう、ガトリングガンを振り回して入ってくる。何言ってんだ、俺。テレさん、バラありがとうございます。卓球意外ですね。意外ですか？だって野球か卓球しかなかったんですよ、中学校の日。だから野球ちょっと嫌だなと思って卓球やったんですよ。ほんまはバスケやりたかったですけど。じゃあ高校でバスケやりだと思うでしょ。高校はめんどくさかったからやめたんですよ。たっくんさん、ヤホです。ゆみさん、こんにちは。さっきの城之内で卓球してるの想像したら。コリコリのドライブ聞かせてくれよ、ほんま。ラインが鳴った。普通に LINE レコードの通知ですね。なんで LINE レコードを俺登録してないの？いつの間に登録してた？弟と一緒だ。分かってくれますし。弟と一緒？ってことは割と、じゃあ、エンピーさんも年近いんですね。バスケかサッカーっぽいです。よく言われる。 よく言われる。バレエは言われるんだよね。身長的に言うとバレエかバスケやろうって思うけど、バレエは言われん。妹がバレエやってましたね。水分に合いそう。何でもできるやん、俺じゃ。やったぜ。みんなの妄想の中で俺は何でもできる人になった。ゆみさん、カップケーキありがとうございます。サイレントノンノン。サイレントノンノン。ノンノンノン。サイレントノンノン。ノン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 。何でもできるし、なつきさん。しんさん、妹さんいるんですね。知らなかった。あれ？かりんさん、前、オフ会に来た時にいませんでしたっけ？俺、言ってたと思いますけど、妹と同い年だっつって。俺、妹と2歳差やから、確か、かりんさん今、24でしたね。今年25ですね。私、31。サーディワンアイスクリーマーじゃないですか。バスキンロビンスって言ったらいいん、これから。私の年齢、バスキンロビンスって、もう殴りたくなる、俺、そういう人。めんどくさっつって。31って言えやっつって言っても。バスキンロビンス。私の年齢、バスキンロビンス、めちゃくちゃめんどくさいな。何カップかっていう話をしてるときに、ワールドカップっていうぐらいめんどくさいな。あれ言ってましたっけ？今年25。あ、ですよね。やから、妹と同い年です。俺の妹は、俺の2つ下と、18歳下と20歳下がいるから。そう。今年だから、小学校入る子と、その2歳上か、9歳。だから小3か、の妹がおる。まあ、そこ2人はもうほぼからん、交流ないけどな。もう何年会ってないでしょうね。もう多分3年近く、あ、3年は言い過ぎたな。じいちゃんの葬式で会ったから2年だ。2年近く会ってないです。向こう覚えてないんじゃないかな。覚えてないとか、多分なんかいたな、そんな人ぐらいのレベルで、になるんちゃうんですかね。将来的に。なんか、そんな人いたような気がするみたいな。ちょっと、なんかこう、成長して、こう、自分で物事を考えられるようになった頃に、あれ？私ってそういやお兄ちゃんいなかったっけ？って言い始めるやつやな。でも来月32だから使えなくなるね。誕生日多くない？ここ。あ、あれでしたっけ？クリスマスとかにやった子供は何月に生まれるんでしたっけ？めっちゃいいお兄ちゃんじゃないですか。めっちゃいいお兄ちゃん。俺お兄ちゃんらしいこと何もしてないけど。
妹さんたちも美少女なんでしょうね。妹はモテるな。うん、モテるわ。あいつはモテるわ。うん、可愛いと思ったことはないけど、当たり前けどな。もう一回親族はめちゃくちゃ可愛いと思うやつ、まあまあ異常やで。まあまあ異常やで。まあ可愛くはないな。まあでもモテんじゃないですか。性格がサワサワしてるから、M な男が寄ってくるわな。妹はもう結婚してるんでね。兄はフラフラしてるけどね。フラフラしてるつもりはない。俺むしろ妹よりもしっかりとしてたのに、なんかね、フラフラしてたあいつの方が早く結婚早かったよね。うん。ムカついた。ムカついた。なんだそれって。人生真面目に生きるんだけ損じゃないかって思いました。はい。9月10月ね。なるほど。じゃあ違うっすね。じゃあ違うっすね。結婚してるんですか、同い年なのに。割とでもや、25あたりって結婚してる人多くない？妹さん結婚してる、結婚してるんだよ。しかもその年で ×2。嘘です。×1 です。ちょっと盛りました。ごめんなさい。×1 です。はい。結婚2回目なんですよね。1回目は、まあ、俺が聞くにしても、ちょっとなんか、さすがにないわっていう理由でしたね。うん。結婚、じゃ離婚する理由としては正当やと思うけど、相手方がないなと思った。てか、普通にそんなの分かってた。みんな。絶対あれ離婚するやろと思ってたけど、うん、その通りになった。びっくりした。まあ要は相手の、その結婚した人のなんかもうすごいのよ。9回別れて10回付き合って10回目で結婚してんのよ。わけわからんやろ。結婚しました。子供ができました。結局流れたんやけど、それ流産しちゃったけど、で、なんか、マザコンで、そう、その、結婚した相手がマザコンで、で、なんか、働いたお金をまずお母さんに渡して、で、お母さんがそこからこれで生活しなさいって、妹にお金を渡してたらしくて。で、その額が結構ギリギリやったらしくて、なんか病院には全然行けんかったんやって。うん。なんかそうしとるうちに、やっぱ、なんか、体調悪くなって、なんか流れたらしい。だからまあそれがもう原因やったね。一番の原因。マゾコンすぎたっていう。なんか全然守ってくれんかったらしいから。うん、まあそらそうやろなって。そもそもそんだけ別れて付き合ってるんかもう無理やろっつって。うん、何してんのバカなんじゃないって言ってたもん、みんな。お前なんでそれで結婚しよう思ったんみたいな。てか分かってたよね、そんなもん。めちゃくちゃ言う。袋叩き。分かってたよ、そんなもんっつって。そう。で、再婚した人はいい人みたいけどな。うん、分からんけど、会ったことないし。ああ、でもばあちゃんめちゃくちゃ反対してたな。ばあちゃんめちゃくちゃ反対してた。1回目のその失敗があるからや。そう、なんか2回目、なんかばあちゃんがほぼもう言ったらおかんよりもおかんなんやのか。で、なんか、礼儀が正しくないやつは知らんみたいな。そう、前のことがあるから、もうなんかちょっとこう、過敏になってるんやか。そのもうまたこう辛い思いをさせたくないと思ってるんやろな、やっぱ孫やから。そうで、なんか妹がまあ結局その離婚した以降はそれまではなんか一人暮らしかなんかしとったの。ええけど、あ、ちゃうわ、おかんの家におったんや。そで離婚した以降はばあちゃん家に住んどったんやね。じいちゃんばあちゃん家にね。で住んでて、妹が風邪ひきましたみたいな。で、なんかそれでお見舞いに来たんだってよ。その今再婚した相手の。まあその時彼氏。で、来て、で、玄関口で、こう、まあお見舞いに来ましたと。うん、で、まあ別になんかこう会うとかじゃなくて、とりあえず物買ってきたね。そう、カルピスとか、カルピスじゃない、間違えた。カルピスじゃない。アクエリとかね、買ってきたから渡すみたいな感じで。うん。エアコンを渡して帰る時の話なんやけど、ばあちゃんがその時に、なんか、何だかな、パッて来て、まあ妹の名前を呼び捨てしちゃったと。もうそれに、めちゃくちゃ腹立ててて。そう、あんな礼儀のないやつは知らんとか言い始めて。うん。さすがにみんなで、いや、それはいいやろって思ってたんやけど、そう。なんかまあ、要は、親族の前で、こう、自分の、
あの親族をこう呼び捨てにするのは違うやろと、うん、だからそこはちゃんとあの3ぐらいつけろよみたいな、そんな礼儀のないやつは知らへんみたいな感じでこうめちゃくちゃ怒ってて、だから最高にめちゃくちゃ反対してた、うん、まあいいやろって感じじゃないけどね。俺別にそれむしろこのそのお見舞いに来てくれてるだけすごいいい子やんっていう話をしてて、そうそれだけでいいやんって思ってたのに、そうなんかねダメやったらしい。多分未だにでもまああの時はちょっと固くなったやろね、うん、なんそのやっぱり二人はしっかりした人に来てほしいみたいな感じで、まあそれでそれきっかけで、それきっかけ、うん、それきっかけで多分ちょっと厳しくなってただけであって、まあさすがに厳しすぎるわ。猫ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。センキュー。あ、てかバラもありがとうございます。何の顔やねん。ちょいちょい城之内が降りてくるんだけど。そう、でも呼び捨てではちょっと厳しいですね。まあでもまあ、確かにレイヤーはなってないと思うけど。ハヒフさんコラボしようって。なぜなぜ、てか俺がコラボ機能をオンにしてるから悪いんやな、ちょっとごめんなさいね、ちょっと切らせていただきます。いやーね、しゃべりたい日もあるんですよ、一人で、ごめんなさいね、うん、こうあのね定期的に城之内がそう、あの急にこう自分の意識をあの飛ばしに来る、そう俺のこう本来ある魂を蹴飛ばしてまで城之内が入ってこようとする、うん、あまあ結果的どうなんやろな、もう連絡取ってないから知らんや、妹てか妹どころか家族と連絡取ってないよ俺もうそれじいちゃんの葬式法事か、法事以来だわ、だもうだ2年前か、それも2年前以降から1年半か、1年半ぐらいもう誰とも連絡取ってないや、全部無視というか、無視というかそもそもに来なくなったしいいやと思いながら、なんか もともと多分俺はそういう人やと思われてるからな、なんか糸の切れたタコというか、うん、やから多分必要にめちゃくちゃ絡んできとったんやと思う。幸せでありますよね、まあ今はいいんじゃないですかね、わかんないですまあでもあの多分今までの歴代の彼氏を見てきてはいるけど、多分まともないと思う、一人その人は結構何やろ、土木系のガテン系のすごいあのやんちゃな人っぽかったし、うん、あれやったけど、まあいいんじゃないですかねじゃあいいんじゃないですかね適当すぎハリさんバラエットでも Thank you のあざます。俺はいい人と結婚しますように。俺の結婚ってできるんですかね。うん。まあいつでもいいや。なんかまあしばらくはないでしょうね。向こう10年はない気がします。俺。10年って考えてる以上にあっという間やからな。そう。10年でどうにかはできんな。とか言うてる間にね、今日の朝ね、まあ全然年違うっすけど。ジェイシーっていうたまに言うじゃないですか俺の配信で、ね、ジェイシーってお友達で、うん、よく遊びに行ってた人なんですけど、子供がまた生まれてね、そう出産祝いをしなきゃって思って、惜しいなっていう話をしてたんですけどね、一日早ければね6月6日で覚えやすかったのにっつって、真夜中あれからコンビニ行きましたよ、うん、行ってあのたね、あれなんていうんや、ドバスでした、あのタルタルの乗った鳥って何やったっけ唐揚げにタルタル乗って何やったっけ、あードバスでした、あチキン南蛮だ思い出した、チキン南蛮、チキン南蛮買った、はい、何歳までに結婚したいとかありますか、うんまでにとかはないけど、まあ若いお父さんの方がいいですよね、将来的にね、とも思うけどや、でも自分がやりたいこともあるしや、うん、そういうなんか自由にやりたがってしまう自分のことを分かってくれる人じゃないと結構できない俺そう無理っぽいんよね、うん、
臭いかも、なんかやれるとこまでやって落ち着いた時が全てかなと思う、俺の中では。城之内って見てソープ街の話かと思いました、すみません。むしろソープ街の城之内、堀之内、城之内ですよ堀之内ってどこですか。そして寄ってるな、この時間に寄ってるんですか、唐突なダメ人間ひたみさん、ありがとうございます。ダメ人間じゃないか、帰ってきてもうすぐ飲んだらそんなもんか。年齢の割にしっかりしてね、そのそれいうのがあれですよ、偏見なんですよ、年齢の割にとかそういうの。そう、もう世の中そういう時代じゃないから今。ひとみさんハートポイントありがとうございます、いただきます、センキュー、あざす。しんのすけです。子供は可愛いよって、わかるよ、妹がもう二十歳さないからわかるわ、さすがに二十歳さってもうそれだって子供やからな。そう、一緒に並んだらもう完全に自分の子供やからな。そう、一緒に並ばないようにしましたけど、意図的に。顔もなんか似てるからな。そう、なんか自分の子供としては似てるんじゃないぐらいの顔をしてるからや。なんかまあ難しいよね。でも俺が母親にやから余計に。アジサイの季節ですね。もうそろそろ。てかもう咲いてるんですかね。ひとみさん、こんにちは。初見です。よろしくお願いします。天の神、四つの神、そう我の前をしんのすけです。ザッサッシャーサース。あざます。はい。私も元気です。あら、今日もスキッパで。今なら、今から帰られます。バイバイ。帰ります。帰られる。もうあれやん。緊張解けすぎてやばすぎて。もう指がもう大変なことになってる。大丈夫かい。ユミさん、センキューキャンディーいただきます。ありがとうございます。今のは城之内じゃない。城之内は残った。難しいな。バッチリ二重が想像できます。あー、めちゃくちゃ二重だ、確かに。うん。俺、もともと二重じゃないで。なんか、そしたらなんか整形みたいになるけど、なんか、どっちかといえば俺、奥二重もしくは一重よりやけど、なんか無理やり癖つけてるだけ。最近、打ち間違いがひどい。もうなんか、打ち間違いがひどい人ばっかなんけど、最近。大丈夫？みんななんかもう、更年期、危ない。すぐ俺、更年期って言っちゃう。咲いてるよ、ホタルも。ホタルも飛んでんの。めちゃくちゃ水きれいなとこ住んでるんですね。ゆかりんごさん、お疲れ様です。ホタルね、そう、俺ちっちゃい頃じいちゃんばあちゃん、ちっちゃい頃ってもう14歳ぐらいまではじいちゃんばあちゃん家に住んでて、で14歳ちゃうな、16歳か、うん住んでて、子供の頃めちゃくちゃホタル飛んでたんですよ。でもなんか、うん、もう高齢なんですよね、集落はもう完全に限界集落並みの高齢者数で、なんかみんな畑とか田んぼやってるんですけど、その用水路、なんかあの土で最初なっとって、土の用水路ってまあやっぱりな、崩れたりとかするし、まあダメになるじゃないですか。まあ土っていうか、まあ、あるちょっとは舗装しちゃったけど、そうだから、それをなんかちゃんともう全面的にしっかりと道を舗装し始めて、自治会費で、ね、そう舗装し始めて、もうガチガチになったよね、あの用水路が。すっげーしっかりした要請量になって、もうそれ以降からもうホタルが消えちゃいましたね、うん、やっぱダメなんですね、ああいう人工的に急に手が加わるとホタルはダメになるみたい。消えちゃったよホタル。まあ数匹はおるけど、あんまり前ほどいなくなっちゃったですね。次男が年末に生まれたけど赤ちゃんたまらん。俺みたいな顔になっちゃダメですよ、モテないですよそれは。二重やん、二重にしこう頑張ってしたんだよ、こうやってこうやって、だ俺は気抜いたら一重になるし。あやさん、バラありがとうございます、いただきます。やたらくれる、やたらくれる。姉御さんのポイントありがとうございます。あーやつ、あーりやつ、自分も住んでるところ田舎すぎるから、すぐ近くにホタルめっちゃいる。ホタルってや、綺麗やけどや、グロテスクじゃない、グロテスクだと思わない？子供の頃にや、まあまあ、まあ、子供の頃は虫触れとったけど、大人になってや、わホタルやと思ってや、でなんかペチャってくっつくやん。直で見た時ちょっとやっぱり嫌な気持ちになったもん。いや綺麗やけど、綺麗やけど見たくないっつって、まあまあ虫って思いながらまあまあ虫、結構普通にそこら辺におる虫やから、そう、ただケツが光ってるだけの虫やん。いや意外とちゃんと近くで見たらや、まあ、まあまあ虫よね、ちゃんとした。裏の川に飛んでる、いいところ、素晴らしい。ユミさんは泊まりたいと思います。私の実家も年寄りばっかりです。
ホタルはまだいるみたい。おー、いいですね。でもそういう多分じいちゃんばあちゃんがいるところはやっぱりホタル守られるんでしょうね。多分そういうなんか新しい開発みたいなのが入らんから。まあでも子供の頃にまあね、近くに若い子少なかったけど、じいちゃんばあちゃんだらけやったんですよ。もう通学路もすごい、もう高齢者ばっかで。そう、まあでもそのおかげかっていうのもあるし、まあじいちゃんがなんかやたらとなんかその集落の中で目立っとったんかわからんけど、あの自分のじいちゃんの名前出したらすぐ分かってもらえるし、ああ何々ちゃんのところかってすぐ分かってもらえるし、そうで、なんならや、あの通学路中にはお菓子もらったりとかや、あの縁側でお茶飲ませてもらったりとかできたしや。そう、うん、もうなんかね、ちらほらもういなくなっちゃいましたけど、みんな、うん、死んじゃったけど、まあね、俺が小学校の頃の話やから、もうその時にもう60代とかそんぐらいやし、うん、まあね、もうお亡くなりになるのは仕方ないんですけどね。そう、いい人だばっかでしたね。うん、なんかうるせえわみたいな人全然いなかったですもんね。みんななんかのどかに生きてったって感じ。よかったですね、うん、過ごしやすかった。すごい野菜めっちゃもらえるしな。野菜のブツブツ効果みたいなのあるんですよね、田舎ならではと思うんですけど、あのそれぞれで、ね、こう畑でこう何かを作るんですよ。でもなんかここの人はやたらトウモロコシを作ってるみたいな、でここの人はなんか別の大根めちゃくちゃ作ってるみたいな、それをねなんかブツブツ交換してそう、だからあのトウモロコシいっぱいできたからあげるわ言って、あじゃあうちあの大根できたからあのこれ代わりにあげるなみたいな感じのブツブツ交換がすごいないととって、あの面白いですよ。やっぱ田舎はそれなりに、それそれであの交流があって面白いし、うん、でまあ一つめんどくさいことを言うと、現代人感覚で言うとや、まあ、やっぱり誰かがこう葬式で亡くなったりするとや、みんな来るんよね。そう、みんな来るからちょっとこうあの大変かも。お金がそれだけかかるから、だからうちうちの密葬でってできないんですよね。そう、もうすぐ話広まるからすぐ来るしね。もう亡くなったってなって、まあ処理するじゃないですか、防腐処理して家に帰ってくるじゃないですか。でその時にもうすぐ来る、もう連絡とかよりも前に来る。連絡せなあかんわとか、連絡しようと思っとったんやって言ってくるから、もうそれだけ田舎のコミュニティ早いんですよね。そう、電話とかよりもなんかむしろ早いみたいなね。そう、なんかあの、うん、LINE 一斉送信したんかっていうぐらい来るからな。どこまで読んだ、なんでサバから来たの、タコさん。とりあえずシャシャシャ、ほんま虫よねホタルって。 D さんこんにちは、こんにちは、すいお疲れ。テイさんはハートポイントありがとうございます、ありがとうございます。ユミさんホールケーキありがとう。なんかやたらギフトくれるな、どうしたどうした、俺イベント何もしてないぞ。そう、ブツブツ交換、田舎はブツブツ交換で成り立つ。春には近所のおばあちゃんの庭にフキノトウ取りに来る。フキノトウの話をしていい？田舎話が止まらない。あのこれもう何回も話してるから知ってる人は知ってると思うんやけど、俺や通学路すごい街灯がない薄暗い道をずっと走っとったよね。で高校の時俺マックでバイトしてて、でマックと家の間はまあ大体2キロぐらいかで自転車でスッて帰れるような距離だったよね。でまあバイト9時半ぐらいに終わって、まあ10時頃、まあ結構遅くまでいたんですよ、その時。11時とかまでいて。うん、でも警察の巡回とかなくて。そう。だからまあなんか、まあ未成年やけど、まあゆっくりしとって、みんなで話しながらしとったら、そんぐらい時間遅くなるんよね。で、夜遅いし、住宅もほぼなくて、もうほぼなんていうの、あのブロック塀みたいな。ブロック塀、うん、山の傾斜に、こう、ザーってタイルみたいなの並べてあるやつあるじゃないですか。ああいう道がずっと続くんですよ。だからもう全然人いないんですよね。車がたまにスッて通ってくるだけ。人ともすれ違うし。だから俺の夜の楽しみはバイト終わって、で、その後、めちゃくちゃ大声で歌いながら帰るのが俺の楽しみやったわけですよ。で、まあそんなことを生活してて、で、ある日ですね、普通にまあバイトなくて、普通に、なんやろ、テスト週間かなぐらいでスッて帰った時に、めちゃくちゃ人が集まってるところがあって、人どころかなんなら警察がすごいいたんですよね。なんだろうと思って。でまあ何やろうと思って通り過ぎて、で家帰ってニュース見たら死体遺棄事件があったっていう話があって、そこすげえ吹きの塔が取れるところで地元の人めちゃくちゃ取りに行くんですけど、で死体遺棄事件がありましたみたいな。でなんかようよう聞いたら、なんか結構俺が通学の時間、通学者だな、そのバイトの時間で帰るぐらいの時間に埋めたらしくて、で
鉢合わせなくてよかったなと思ったんですけど、そうたまたまなんかその埋めた日のだけあの何やろ、なんかで早く帰ったんですよ。なんかで早く帰ったけど忘れた。そうだからたまたまなんか時間ずれたおかげでなんか鉢合わせずに済んだみたいな。人を見るのなんか時間かかるじゃないですか。でもなんか確かになんか変な車止まってた時一回あったんですけどね。もしかしたらその車が襲われたのかもしれないですけど。はい。しんのすけでした。何や、終わってもた。しんのすけでしたって何？はい。野菜の交換わかりますよね。田舎ってやっぱそうなんですよ。テレさん、猫ありがとうございます。いただきます。田舎だからかわからんけど、コンビニで財布忘れた時、店員がお金貸してくれて、返すのいつでもいいよって言ってくれた。それ田舎だからじゃなくて、ただ単にその店員がいい人なだけでと、だけっていうのと、あなたがしっかり身分が分かってるからじゃないかな。あの、制服やからとか。ユミさん、猫ありがとうございます。あざます。どうしたん？なんかやたら、ね、そんな、どうした？なんで俺こんなギュッともらえてんの？猫ありがとうございます、アイさん。あざます。まさに今日母はお通夜に行きます。そうなんですよ。でもなんかあまりにも人来すぎるから最近はちょっとなんかあんまりそういうのしないようにしてるらしい。なんか自治会長さんとかまあその他こうよく交流してた人でもよく交流してた人もね幅がねめちゃくちゃ広いの。だから結局ほぼその集落みたいな感じになる。そう結局多いんよね。息子たちお風呂に入れてきます。行ってらっしゃい。ライスさんめっちゃ猫くれる。インスタフォローしました。また来ます。ありがとうございました。吹きのと苦くて苦手、吹き味噌もらっても食べられないから応援にあげる。美味しいのにな。まあでもわからんわな。食べれん人によこれよく言うよな。そう食べ物をこうこれ食べれませんみたいな話しとって、で例えば肉食えんっていう人に対して、え肉食えんとか人生の半分損してるやんみたいな。うん、ちゃうってちゃって、別に食えへん言うてんねんから損してへんねんその人はって。そう食える喜びが別にとか、なんかなんやろな、あれ不毛よなあの話な。あんな美味しいのになんで食べれんのみたいな。食べれんのじゃなく食べれんのやか食べれんのやかって、食べれんのとか美味しいのにとか、嫌いな人に美味しいのにって言っても何の意味もないのにね。そうあの話毎回不毛よね。でも絶対そう言っちゃうよね。そう嫌いって言われて、マジであれ食えんとか損してんなみたいな、ちょっと言っちゃうもんね。怖かった。いやね、ほんと、まあ、死体遺棄の現場に会わなくてよかったですねっていう話で。すぐ捕まったんですけどね、あれ犯人ね。でもそれ以来からもうそこよく吹きが入る、吹きとか吹きの塔が入るようなところやったんですけど、山菜がよく取れたんですけど、もう誰も行かなくなっちゃいましたね。まあもしかしたらもうおじいちゃんおばあちゃん忘れちゃってもそんな言ってるかもしれんけど、でもそういうことだけやたら覚えてるかな、あの人だって。そう。そういうことだけ覚えて、なんかね、あそこ危ないところやって言って行かなくなっちゃいますからね。でも目に見えて、多分それまでは人が入ってたからやと思うんですけど、なんか草もそんな生えてなかったんですよ。まあ生えてなかったというか、背の高い草がそんな生えてなくて、だから吹きも取りやすかった。多分整備してたんやろね。そう、みんな山菜取りに行くからっつって。草をある程度こう刈っとったんやろうけど、もうね誰も入らなくなったんですっごいことになってる今。ブワーって草がマジ草生える。梅雨入った。梅雨まだ入ってないでしょ。生もの食べれないから人生半分損してると言われるよ。でも食べたら病院行き。そうなんだ。アレルギーとかや、まあ、食べたくても食べれん場合やん。でもそれってじゃない。そう食べたくても食べれんはまあ損してるよね。でも嫌いで食べたくないものは別に損してないよな。食べることによって余計損するんやからな、その人だって。部活から帰ってきた。なんで急に？なんで急にアロハになった？I love you って聞こえ。タモコさん、お兄さんが配信してるのを妹さんひょっとして気がついたらしい。いや、逆に俺妹が配信してるの見たことあるぜ。一緒に埋められなくてよかったねって。いやいやいや、そんなや。軽く言う話じゃないから、割と重めやからな、これな。一緒に埋められなくてよかったねじゃないから。なんでそんな。めちゃくちゃポジティブやん。めちゃくちゃポジティブ。言葉の文章がポジティブ。まあ良かったですね、確かにね。まあそれはそうですわ。助かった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 。濡れしりとりを見る太郎。
みんなマグロ美味しそうに食べるよね。マグロって美味しい？俺マグロめっちゃ美味しいと思って食ったことないんやけど。寿司屋行ってマグロ食ったことないな俺。そういや、それはあのあれやで、あの宅配というか、あのお持ち帰り用の寿司のマグロぐらいは食ったことあるけど、あんまりなんか食いたいと思って食わんのよね。マグロ好きですか皆さん。日本人は赤身魚が好きだって言いがちなんですけど、でもあんまり赤身魚好きじゃないですね。なんか淡白な方が好きですね。タイとか、うん、白身魚の方が俺好きです。そう。職場に殺人事件があって朝一のやり始めは慣れるまで怖かった。あ、幽霊的な話ってこと？マグロ好きな人多いんや。ハマチ、ああね、まああれ青魚やけどね。まあ白身魚か。白身魚と青魚って別でしたっけ？一緒じゃないですよね。どっちでもいいんですよね。青魚は光り物の話やもんね。マグロ、あ、漬け丼わかる。わかるくる。なんかマグロ自体の味が美味しいと思ったことあまりないんやけどね。カッパ巻き、納豆巻き、ツナマヨ巻きの繰り返し。面白くね。食事が楽しくないそれ。カッパ巻き、てかそこに、あ、鉄火巻き確かに食べれんのか。鉄火巻きも、そうだ、生もんなんだ、食えんのや。うわーうわー、せめてツナマヨでこう、あの、マグロ感を。ないわ。さらにマグロ感ないわ。赤身のマグロと大トロは別の、わかる。大トロは美味しい。あそこはだってもうなんか同じ魚とは思えない味やもんね。うちはマグロ好きだけど、サーモンの、あ、サーモンとかですかね、基本的に食うなら。でも最近の寿司屋ってなんかもう魚じゃないからな。魚以外のものを食ってることの方が多いですよね。あの、くら寿司が近いから、くら寿司よく行くんですけど、くら寿司はもうほとんどあの、肉ばっか食ってる。肉とラーメン食ってる俺。ええ。誰もいないのにトイレの水がない。それ設備保全のやつじゃない。勝手に流れるトイレってあるやん。イカとかの方が好き。あー、イカはなんか一周回ってもうなんか胃がやられてるんじゃ。言い方胃がちょっとこう落ち着かれてるんじゃないでしょうか。はい、好き嫌いないから何でも食べる。ただゴーヤだけは苦手。苦いものが苦手なんですか。えぐいから。えぐいっていうみんな、あの、し、なんやろな、えぐみって言うもんな。えぐいって言うよな、普通にな。うん。前に頑張ってカツオ食べたらやっぱり病院行けない。なんで頑張って食べてん。分かってるやん。何もの食ったらダメなの知ってるやん。なんで食ってみてん。負荷試験でやったんじゃないのあなた。炙りチーズサーモン美味しいです。あー、美味しい。とりあえずサーモン系は全部一通り食うかもしんない。くら寿司美味しいよな。でもくら寿司はもはや寿司屋ではないけどな。寿司屋の形をしたらもうなんかファミレスですもんね、あそこね。はい。ハマチ赤身魚なんや。へえ、そっか。割と白身やのにね。そっか。あの、身の部分、顔の部分とか割と色ついとるもんね。あれ赤身魚なんや、ハマチって。へえ。まあでもやっぱり肉の方が好きですね、俺ね。うん、魚よりは。肉食いたくなってきた。肉か。肉って地味に高いよな。浜寿司ないんですよね、近くに。あれ関東ぐらいしか見たことないけど、関西にあんまり浜寿司ってないような気する。クエちゃんさんのもです。ともです。オニオンはサーモン必ず。オニオンサーモンか。オニオンサーモンは食べるな、確かに。オニオンなんちゃら系は食べる。エビのやつも食うし。瀬戸内海のアナゴは絶品。瀬戸内海は分かるの？瀬戸内海って。その食べた時には、あ、これ瀬戸内海って、体全体で瀬戸内海を感じてるってなる？あんまならんくない？いきなりステーキ、そう、いきなりステーキ、さっきツイッターに書いとったんやけど、いきなりステーキを、1ヶ月、毎食食べたい。でもお金めちゃくちゃかかる。うん。だって
まあ、単純に一番安いのに1500円ぐらいやんか、あれ1500円かける3食で4500円やんか。4500円を1ヶ月毎日、まあ、30日としてやるとやばくない13万5千円か無理、13万5千円は無理、食費に13万5千円は無理無理、うん。じゃあスーパーでステーキ肉買って自分でステーキ焼いて食べる 1ヶ月にするならば、瀬戸内海分かりますよ、広島。あ、そういうことじゃなくて瀬戸内海産だって分かるってこと。いきなりステーキ西宮にもできました。へえ。行かなきゃって言いたいところやけど、まあ、京都に2店舗あるから別に京都行くわまあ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 な、うん、来てくださいとは言われてないからな別にね、うん。でもできてなかったんや今まで。西宮に、西宮あったやろ大好物。俺の大好物鶏の唐揚げ、はい。あ、1週間鶏の唐揚げ、1週間じゃない、1ヶ月鶏の唐揚げ。太るわ太るわ、鶏の唐揚げは太るわ。ステーキやったら太りづらいけどな、肉だけやったらね。うん、唐揚げはちょっと太るな、衣がでかいからなやっぱりな。そう、唐揚げ好きですね。食べてわかるかっていうとわからないような。でしょでしょ、なかったでしょ多分。いや絶対あるって、西宮ですよ。だって西宮にはなかったかもしれんな、もしかしたら近くにあったかもしれんけど。チキンナゲットは、チキンナゲットはいいですね、うん、特になんかそそられないですね牛豚鶏どれが好きなの。俺ね、子供の頃から貧乏家庭なんでね、あの豚の方が好きですいやでもやっぱり焼肉屋っての牛のは、牛食べたら美味しいよな。ドンキホーテの中にできました。ドンキホーテの中なんや、しかもなんでドンキホーテな。唐揚げ美味しいもん、美味しい、肉はうまい。作りながら食べちゃうから出る分が減るって、それはあの努力して食費は、月1万5000円くらいかかります。1万5000円やったらでも収まってる方じゃない普通に。だって1万5000円でしょ、3食毎回食べてるとしても平均で何本、1万5000円、1日2000円以内で収まってるってことやな。2000円は言い過ぎやな、もっとしちゃうな。少なくない1万5000円って俺多分1週間で使っちゃうかもしれない、もしかしたら。唐揚げくん、唐揚げくんは唐揚げじゃないからな。唐揚げくん、唐揚げくんっていう別のものですよね。そのあのペヤングは焼きそばじゃなくてペヤングっていうのと一緒。サムギョプサル食べたい、食べたことないから分かんない。サムギョプサルって何、聞いたことあるけど俺物が知らない。なんだ、千原さんよろしくお願いします。どうもです、しんのすけでございます。しんのすけです、言い直しました、はい白目向きながら。1万5000円安いよな、1万5000円だってや、一食計算やばいな、めちゃくちゃ少なくない。一食150円ぐらいですよ、大体。やばくない ?166 円。おにぎり1個やん。低燃費すぎん?さすがに。もやししか食ってないとか。もやしで166円分やったら、安い。安いじゃない。お腹いっぱいになる。確かに166円で、もやしって。二十何円の、だってや。5袋ぐらいは買えるってことやろ。5袋のもやしって食えんで、ほんま。に、豚をぶった切って焼くやつ。それ何?今、ダジャレメイター今。ダジャレメイター。うち多分エンゲルケース高いわ。エンゲルケースが高いって言う?そんな。私生活でエンゲルケースが高いです私っていうこと、まあないで、まあないで。ささみもやしお豆腐はメインです。精進料理やん。
今日は仕事じゃないです。今日はもうお休みです。もやし8円で売ってる。8円のもやしで逆に買いたくないな、なんか。怖いわ。私調理師だから。凝っちゃうってことですか？なんかいっぱいいろいろ買っちゃうみたいな。そういえば昔大阪南港で友達と丸ごと丸焼きやった。豚丸ごと丸焼きっていう言葉すごいな、なんか。頭痛が痛いの日本語やん、完全に。うちの娘塩唐揚げ好き。塩唐揚げは逃げ。うん、唐揚げやっぱりあのニンニクそれなりに効かしたやつの方が美味しいさ。塩か、なんかな、あのあれ、こってりしたものやあっさり食べるという思考がわからんのよ。あれなんなんやろな。わざわざやこってりしたものやあっさりさせようとする意味、じゃあこってりしたものを食うなよと思うよな。うん、思う。そんな生半可な気持ちで唐揚げを食べないで。唐揚げは以外の話だけど。そう、葉月さん初見です。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。しんのすけでございます。ありがとうございます。そっか。いや、まあでもね。な、あの、あれ。ステーキを食べるときに和風おろしのタレを頼む人みたいな。え、焼き鳥あたりは、あの、部位による。部位によって美味しい食べ方ってあるやろ。もも肉はタレです。皮は塩です。なんでって、あ、バレなかった、初見じゃないです。うん、知ってるけどあなたが忘れてると思って普通に初見対応した。うん、俺が覚えててもなんかあのリスナーが忘れてることがあるからよ。そう、初見詐欺嫌いでしょ。嫌いです。嫌いだということを分かっときながらやったんですね。性格悪いですね。ミキさんハートポイントありがとうございます。よろしく、こんにちは。皮はタレつけても弾くから、うん、なんか味付けとしては微妙じゃない？やっぱあれは塩で食べた方が美味しい。うん、なんかあっさりというよりもなんかこう素材の味を生かすには塩の方が美味しいだろうなって思う。あれ、ザ・スタンバイしてたのに初見じゃないからしてなかったんですよ。わかります？大丈夫、忘れてないよ。忘れてないのに人が嫌がることをしに来たってことですよね。性格悪い。めちゃくちゃ性格悪い。やってること性格悪いっていうの自覚してちゃんと。クエちゃんさん、私も昨日ザス覚えたところからスタンバイしました。ほん、ガチガチの初見来たらじゃあやるわ。俺がだるくてやってない、その俺がザスやってない時は、あの、めちゃくちゃだるくてやってない時か、今日はやってないけど、そう、めちゃくちゃだるくてやってない時か、もしくは過去に来て来たことがある人、見たことがある人にはやらないでおきますね。うん、ステーキ食べるときはおろし塩ではむつごいのはダメになった。むつごいってなんすか。ちょっとむつごいってあの方言です。あら、もう終わりに近いって。なんか書き方がやだ。なんか俺が終焉を迎えようとするみたいな。もう終わりに近い。しんのすけは終わらねえ。くしゃみが出そうだ。家の周りはさくらんぼ畑あり、私にとってさくらんぼは買うものじゃなくてもらうもの。効果で買えない。さくらんぼってやたら高いですよね。まあでも果物とかはでも値段わかんないですよね。ほんとなんでこれがこんなにすんのって思うけりゃ、だから生産地を見たら、生産地とか農家の感じを見たら、もっと値段払うべきだと思ったりもするしな。難しいよな。配信気づくの遅かった。本当だよ。遅いよ。遅いよ、本当に。晩ご飯何食べよう。ご飯炊いとかな。ご飯炊いとかなあかん。ご飯炊こう。ご飯炊きながら配信しよう。お疲れ様です。